ね、簡単に言うと悪い姿勢を何回も何回も教え込んでるトレーニングになってないんでしょうか。まあ、よくペアでこう背中を押したりするんですけど、あれやると内転筋を切る子が多いので、しっかり頑張ってやってるんだけど、結局投げたらそこに負荷がかかるので、投げたら痛いんですよっていう状態の選手が非常に多い。でこのカラーバットを使うと過剰にひねると足に当たるの で、こう過剰にひねってる子はこういう動きになります。いわゆるこう、まあ、7もしくは8ぐらいの動きしかできなければ、当然トップを作る時間がないので、柔らかくならない子は地べたでこうずっと頑張ってやってるので、この腰がこう落ちた状態ではどうやっても前に行けません。だからいい、自分の中では入れてるつもりなんだけどうまく伝わってない、なんか肩に力が入らない、振ってるんだけど全然伝わらないという